回は新登場のミケ、ビスケットちゃんを入手したので、性能、使い勝手、引くべきかを、話していこうかと思います。ビスケットは簡単に言うと、タンク専用のサポーターです。かなり面白い性能なので見ていきましょう。まずはステータスですね。武器はロケラン、センチアニスとは違い、一括リロードのバーストタメが遅いロケランです。バーストタメは遅いですが、ロケランなので、雑魚を複数巻き込める状況であれば、バーストタメの遅さは気になりません。スキル1は火力型へのバフヒールですが、フルバースト終了時かつ効果量が少ないので、活躍の場は限られるかもしれません。そしてスキル2、この子の最大の目玉スキルです。防御型の味方の誰かが HP50 を切った時、その味方に5秒の無敵状態を付与します。このスキルを挑発持ちの味方に付与することで、今まで挑発で即落ちしていた防御型が、5秒 ×2 回とはいえ耐えられるようになりました。特に最近出たマキマさんと合わせると、無敵5秒 ×2 回、不屈7秒の計17秒無敵になれると、話題になっていました。そんな強スキルですが、実際使ってみて、いくつか注意点があったのでこの後説明します。最後にバースト。これも唯一無二のスキルです。味方2人への遮蔽物の蘇生。しかも効果はかなり高いです。もう一つの効果に支援型へのバフがありますが、こちらは難しそうなので置いておきます。40秒ではありますがこれも使い道はありそう。と、そんな唯一無二のビスケットですが、私はすぐ引く必要はない、と思います。というのも、使ってみた感じを思ったより、実戦で刺さらなそうな気がしているためです。もちろん今後のキャラやコンテンツの追加で、大化けするかもしれません。ですが基本的に長期戦に弱い性質のため、必須にはなりにくいんじゃないかなと。それにハーフアニバも近づいてきましたし。では今考えられる使い道について、アリーナはエアプなので評価しません。基本的には先ほども言った通り、防御型の挑発キャラのサポートとなります。キャンペーンはルドミラ、マキマと合わせ、全体挑発タンクの延命をしたり、特殊個体ボス戦ではそれに加えの穴などの、単体挑発キャラに合わせて延命。そしてタンクが攻撃を引きつけている間に倒す。そんな使い方がメインになります。具体的に使えそうな特殊個体は、マキマと合わせ、3回無敵を活かした列車、ロケラン遮蔽回復を活かした透過器具。あと火力があればスミスでも使えるかも。あたりですかね、まだエアプなので、良さそうな編成があれば動画を上げます。ですが基本的に防御型の挑発キャラと合わせて、編成するため、火力は格段に落ちる。問題はついて回ると思います。ではタワーでビスケットを使ってみたので、そこで感じた弱みを語っていきます。まずマキマさんと組ませた場合、一番大きい問題はマキマさんの挑発が切れること。前回のマキマさん紹介動画でも語りましたが、マキマさんは打ち尽くすのに5、6秒かかるので、リロードも合わせると大体3発程度しか、挑発できません。なのでせっかくマキマさんが不死身になっても、不死身ではない他のキャラが落ちる、そういうことが頻発しました。もちろん特殊個体であれば挑発タイミングを、調整できるのですが、全滅戦ではそうはいきません。二つ目、不屈と無敵が同時発動してしまう。一撃で HP を1まで減らされた場合、不屈と無敵は同時発動してしまいます。その場合本来無敵で防げるはずだった。攻撃を普通に食らってしまうので、思ったより耐えてくれない、ということが頻発します。三つ目、これはマキマさんに限りませんが、一回目の無敵の後、HP を50まで回復しないと、2回目の無敵が発動しない。これも結構大きくて、例えば最初の一撃で HP が1まで削られた場合、不屈と無敵が同時発動し、7秒間は耐えられます。しかし HP が50まで回復できなかった場合、次の一撃で普通に落ちてしまいます。つまり7秒間しか耐えられません。最後、これは先ほどの話と同じですが、一撃で死ぬダメージを食らった場合、無敵は発動せず、普通に落ちてしまいます。ルドミラさんを使う場合は注意しましょう。もちろんこれらの点に注意すれば、カタログ通りのスペックを出せます。それがこの動画です。
タワーの133階、戦力差は大体5万とか、大体7割くらいの戦闘力なので、ステータスは6割くらい低下してます。このくらいの戦闘力になるとリタラスはなかなか、通用せず、このようにクリエヌのバフをかけた、モダニアで殲滅します。敵の攻撃も超痛いので普通ワンパンされます。ルドミラさんはバースト時の火ダメ減少で、ワンパンを回避してくれたのかなと。で、中ボスが一人残ったので、これを利用してクリエヌのバーストを上げます。雑魚の攻撃はめちゃ痛いですが、中ボス一人ならなんとかなります。いい感じの時間になったら倒します。ボスの登場前にフルバースト。スノホは砲を貯めて、放つ。これでも倒せない戦闘力の差です。あとはちょこちょこ削って GG。だいたいこんな感じですね。最後はおまけの130回ボス動画を流しながら、まとめに入ります。の前に、まず先ほどの戦闘についてですが、正直ビスケットを使う理由は薄いです。もちろんルドミラで耐えてはいましたが、その役目はノイズ単体でもなんとかなります。そして相対機枠にマクスウェルなどの置物を入れた方がより効率的に進めることができます。そのもろもろを考えると、やはり今すぐ引く必要はないと思います。スキルに、バーストは唯一無二ではありますが、実際に運用するとなると欠点が目立ちます。雰囲気だけ強そうだから取りしてのは、おすすめしません。というのであれば、少なくとも特殊個体が一周して、具体的な使い方が決まってから取ることを、おすすめします。あ、キャラ的にはめっちゃいいですよ。可愛いですし、声もいいですし、チワワもいますし。ただ、ネロちゃんが実装されるかもしれないので、キャラ的にももう少し待った方がいいかも。あとこのおまけにビスケット入ってないですが、普通に合ってないから外しました。攻撃はそこまで痛くないので回復が間に合っちゃうんですよね。あと HP がそこそこ高いので、長期戦になっても敵2回じゃ足りないっていう。この子を使うのはもしかしたら、かなり難しいのかも。アルトアイゼンに対しては結構強そうですが、あともしかしたら最近挙げている、フルオートシリーズの救世主になるかも。ということで今回の動画はここまで、長い間ご視聴いただきありがとうございました。高評価コメントいつもありがとうございます。励みになってます。ではまた次回お会いしましょう。